No! キャリア勇です。僕今川沿いの小道をお友達チンスコーと二人でお散歩してます。え？お友達チンスコーって誰だって？それはねえねえカリアカリア、ん？どうしたエタキュン？お礼参りって何？お礼参り？3月はお礼参りの季節なんでしょ？お礼参りって何するの？何をするかは人によってまちまちだけど、田舎の突っ張りなんかは今でもやっぱり線香をボコボコにしようとしたりとかしようとしちゃうのかな。え、パパ大丈夫かな。反対にボコボコにされたりしないかな。ちょっと待って、エタキュン、お前のパパお礼参りしに行ってんの？うん。どこに？岩手県の釜石に行くって言ってたけど。阿部キュン、釜石でお礼参りってどういうこと？はい、というわけで全国の皆さん、極めて平均的なサラリーマンこと阿部玲治です。僕は今岩手県釜石の釜石駅前にあります釜石災害 FM のスタジオにこの男と来ております。皆さんこんにちはっす、井野平太っす。今日は去年のクリスマスイブに開催されたアベコンで無事ギネス世界記録を達成できたお礼をしに、先輩と釜石災害 FM にやってきましたっす、うん、ちょうどいますね。僕あの里美ちゃんが座ってた同じ椅子にですね座ってるっすけど、まだこうぬくもりがですねクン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 、気持ち悪い気持ち悪いな、ぬくもり残ってるわけないだろう。気持ち悪いとかなんすか。いやーでもね、今日の釜石はあの日中すごく天気が良くてね、あでも外見るとだんだん少し曇ってきたのかな。あなんか夜は冷え込むみたいなんで、でもなんか晴れたら珍しいらしいですね。そうみたいね、この時期ね、はい。では、スタジオの皆さんを紹介したいと思います。皆さんこんにちは。こんにちは。釜石災害 FM の井野又すくんこと井野又翔太くん、市川香里さん、そして FM 岩手釜石支局の阿部志保さん、千葉東也さん、大阪美和さんです。昨年末釜石災害 FM でオンエアされた8時間にわたる生ラジオドラマ、皆さんに支えていただいたおかげで見事世界記録を樹立することができました。本当にありがとうございました。ありがとうございましたし、ありましたっす。僕宛てに全国の FM 局から届いた差し入れを勝手に食べたことはもう許してあげるっす。あ、井野正樹くんね、笑い事じゃないっすよ。いやいや、今日は感謝の気持ちを込めて、あのさっきまでね釜石災害 FM の生放送のお手伝いをさせてもらったんだよね。そうっす、あの先輩と一緒に釜石市の天気情報をですね、うん、素敵に読んだりとか、そうそう真面目に読んだ、釜石市のインフルエンザ情報を読んだりとか、そうそう、ね、噛まずに読めてよかった本当に。そうっす、うん、役だったかどうかは分かんないですけど。まあね、井野正樹くんどうだったですか。僕らはいやいやいや、もう大変ですね、助かりました。あ、もう本当ですか。勉強になりました本当に。そしてお二人のねこう共演が叶いまして、しかも釜石でということで、うん、ギネスの達成の時と同じような感動を覚えます。なるほどね、なるほど、おね、流暢に喋ってたね。さて今日は感謝の気持ちを込めて釜石からの生放送とミニラジオドラマを交互に交えながらお送りいたします。メッセージも募集しますよ。メッセージテーマはあなたの小さな幸せ教えてください。小さな幸せ、残業を終えて家に帰ってきてビールを飲むひとときとか、子供とお風呂に入るときとか、いろいろあると思いますが、ちなみに阿部志保さんはどうですか。私はですね、うん、甘いもの食べてるときですね。甘いものいいですね。あの先ほどスタッフの皆さんはじめ阿部玲治さん、飯野平太さんにも食べていただいた、はいはい、釜石の幸せの酒まんじゅうっていうのがあるんですけど、美味しかったっすよ。これね、あの地酒ハマチドリが入ったものなんですけれども、ちょっと温めてね。そうです。いやいや、本当美味しかったですよ、はいはい。さて皆さんはどんな時に小さな幸せ感じますか。ぜひぜひ聞かせてください。メールアドレスは abe@tfm.co.jp abe@tfm.co.jp っす。皆さんのメールお待ちしてるっす。でも先輩、どうしてこんなメール募集するんすか。それはね、あ、阿部玲治です。今日のメッセージテーマは
あなたの小さな幸せ教えてください。どうしてそんなメールを募集するのか。それは実は僕、小さな幸せ見つけるのがとっても下手くそなんです。先輩、そんなの簡単じゃないですか。いいの。小さな幸せを感じたけりゃ手っ取り早く自分にご褒美っすよ。ほら見て、あの女性陣。あー幸せー。めんどくさい資料の整理を終わらせた自分たちにご褒美。今日のコンビニおやつはちょっとリッチにハーゲンダッツ。クリームと一緒に私たちも溶けていく。300円でこんな幸せが買えちゃうなんて。姫かいか、いやいやいや、いいの、待ってくれ。俺はそれが無理なんだ。え？俺は自分へのご褒美ができない人間なんだ。どういうことすか？アベレージ、恥を忍んで皆さんに正直に告白します。僕アベレージは40を過ぎた今になってもちょっとした贅沢がどうしてもできないセコセコ人間なんです。ちょっとした贅沢ができないセコセコ人間？例えば立ち食いそばや。実は俺、生まれて一度も天玉そばを頼んだことがない。どうしてすか？天ぷらそばなら380円、天玉そばだと430円。正直に告白しよう。俺にとってこの50円の差はとんでもなく大きいんだ。天ぷらだけでも十分成立しているところに金に物を言わせて卵様を乗せるなんて暴挙。俺の器じゃとってもじゃないけど無理なんだ。暴挙って言っても50円払うくらい。立ち食いそばだけじゃないぞ。ラーメン屋でもよくいるだろ。ラーメントッピングでネギと味玉追加でとか言っちゃうドテライやからが。ドテライっていうか普通っすけど。普通じゃないよ。ラーメン屋でトッピングなんて無理無理無理。そんな贅沢絶対に俺は無理だよ。スタバだってそうだ。いいの、お前この前スタバで何飲んだ？期間限定の桜チョコレートラテ。あれトールサイズ470円もするだろ。どうしてそんな贅沢平気でできちゃうんだよ。え？俺は基本スタバではホットコーヒーショートサイズ300円一択だ。こんな風に俺はどうしてもできないんだ。ちょっと特別なメニューのためにプラスのお金を払うことが。先輩変わってるっすね。たかが50円100円の贅沢に俺は何をこんなにビビっているんだって思うこともある。でも俺は昔からずっとこうなんだ。いつまで経っても貧乏症が抜けないんだ。しかしみんな口にはしないだけで結構こういう人世間にいっぱいいると思うけどどうだろう。いやどうだろうって言われても。そこで皆さんにお願いです。性格的にちょっとした贅沢ができない僕アベレージにお金をかけずに小さな幸せを感じる方法教えてください。皆さんはどんな瞬間に幸せを感じますか？アベレージに誰か教えて。この物語はごくごく普通な昭和生まれのナイスサラリーマンアベレージがトレンドの荒波に揉まれる姿とそれでも前向きに生きる姿を描いた勇気と成長のコメディである。日曜の黄昏時、若さと渋さの間で揺れる新たに送る花歌みたいな応援歌をズボラ選曲とともにお楽しみください。さあ今週はお礼参りスペシャル。生放送パートはアベレージと E のヘイタが岩手県釜石市の釜石災害 FM からお送りしています。メッセージテーマはあなたの小さな幸せ教えてください。あなたはどんな時に幸せだなって感じますか？阿部さんに私たちに教えてください。メールアドレスは abe@efm.co.jp です。なあちなみに僕は阿部君とイベントで地方に行くとき会話がなくなって寝ようとする阿部君を起こすとき小さな幸せを感じます。なんだよそれ迷惑だな。あー気兼ねなく何でもやれるお友達インスコーがいるってそれだけで幸せ。そして幸せな毎日ってとってもワクワク。今までなかったワクワクを日産自動車がお送りします。
日産ア・アベレージ、今週は岩手県釜石市から生放送。あなたの小さな幸せ教えてほしいんだな。どうも、部長の大場家門です。ここで日産自動車に寄せられたメッセージをご紹介します。あなたの愛車へのラブレター。まずは宮城県の T さん。新車のセレナ君、昨日は車の中で旦那と大喧嘩してごめんなさい。旦那の喜ぶ顔が見たくて取り付けたシトラスのディフューザー、全然気に入らなかったみたいで。でもあんな言い方ないよね。君だけの車じゃないんだよって。あ、ひょっとしたらやきもち？平日は毎日私が君を独占してるから。そうだよね、彼が思いっきり運転できるの週末だけだしね。よし、じゃあ日曜日は仲直りドライブ。セレナ君、素敵な走り頼んだからね。ものづくりは人のために。あなたの愛車へのラブレター、日産自動車がお送りしました。さてさて、アベレージとイーノヘイタが釜石で奮闘しているその頃、東京では。ねえねえカリア、カリア、どうしたエイタ君。大人ってどんな時に幸せだなって思うの？そうだなぁ、ハハハハ。というわけでここで日本全国サラリーマン実態調査。アベレージの番組ウェブサイトに寄せられた皆さんの声をご紹介。今週のテーマは、あなたの幸せは何ですか？仕事終わって趣味のサーフィンに行くこと、2時間かけてポイント行くので波が良かったらなおさら幸せ感じます。トヨピーさん、33歳熊本県。没頭できる趣味があるっていいですよね。僕の幸せは寝る前、妻とベッドへ思い切りダイビングした瞬間です。猫のご主人さん、35歳愛知県。妻とっていうのがもう羨ましい。そうかそうか、姫ちゃん今一人なんだ。うん、この妙に余裕を醸し出す笑い声は。どうもどうも、幸せがにじみ出ちゃってるイーノヘイタです。僕は彼女のことを考えるだけで幸せだわ。イーノさんには聞いてないですけど。遠距離恋愛って寂しくないのって思われがちっすけどね。いやいやいや、彼女とメールをしているだけで非常に満ち足れた気持ちになるんだな。イーノさん、注意した方がいいですよ。え？去年のクリスマスに彼女ができて以来、ふわふわと地に足がついてらっしゃらないご様子ですけど、恋愛と仕事はあくまで別物です。いやいやいや、僕は恋愛を仕事に持ち込んだりは。例えば会社のパソコンのパスワードとかやめてくださいね。え？恋に浮かれておかしなパスワードとか設定しちゃう人意外と多いらしいんで。おい、口を聞けるようにしてやれ。はっ、はっ、お前たちは何者っすか。俺たちは産業スパイよ。さあ、いいの、ヘイタ、おとなしくご当地ナビの設計図を俺たちに渡せ。絶対に安。何、どうしましょう、ボス。実力行使で行くしかないな。こいつのパソコン開け。あやいさ、あれ無理ですボス。なんだと？こいつのパソコン、パスワードを入れないと開かないようになっています。へへへへ、残念でしたっす。てめえ、パスワードを教えやがれ。やなこったっす。なんだと？大丈夫だ、こいつが設定しそうなパスワードなどお見通しだ。なんだと？いいの、ヘイタ、2月14日生まれ。よし、ヘイタ0214取ってくる。あれダメです。ふん、そんな簡単なパスワードを設定するわけないっす。なるほど、ということは
もっと恥ずかしいパスワードというわけだな。え？よし、さとみ0711と言ってみろ。やめろ。それってまさか、こいつの彼女の名前と誕生日で。マジっすか、そんなのパスワードにするやついるんですか。なるほど、となるともっと恥ずかしいパターンだな。お、俺は彼女のそういうのはパスワードにしない。やめろやめろ。バース、もっと恥ずかしいパターンって。よし、好き好きサトミン、チュッチュッチュ、ラブラブサトミチュワンチュッと打ってみろ。え、あ、やめろ。早く打て。バース、 PC が開きました。いいのね。恋に浮かれる気持ちはわかるが、会社の PC のパスワードをこんな風に設定するのはバレたら恥ずかしいからやめた方がいいよ。パスワードを入力する瞬間が人知れず幸せな時間だったのに。皆さんも浮かれたパスワードにはくれぐれも気をつけてほしいっす。さとみちゃん、それではここで日本全国サラリーマン実態調査より、あなたの幸せは何ですか。仕事でねぎらいの言葉をかけられた時かな。オリエントサルーンさん、34歳、福島県。わかります、そういう優しさを持ってる男性って何気にポイント高いんですよね、女子の中で。これはいいことを聞いたぞと僕アベレージは思ったわけで、ねぎらいの言葉自体は0円、ただただでみんなをちょっと幸せにできるなんて最高じゃないか。というわけで僕はまず開発本部で、姫川くん、姫川くん、どうしたんです安倍さん。あ、いやさ、こらさ、どっこいさ、姫一人で残業してプレゼンの資料をまとめてくれたって聞いてさ、ありがとな。はい、いや感謝してるんだ、本当にありがとう、実にありがとう、センキュー。安倍さん、何を企んでるのかは知りませんけど、私今夜は絶対残業無理ですからね。え、なんで急にそんな話になんの。だって安倍さんが急にありがとうなんておかしいですもん、何かあるに決まってますもん。やだ、私だけ残業なんて絶対にやだ。姫ちゃん、なんかすごい誤解された気がするんですけど、よし、ここは気を取り直して。おい、いいの。なんすか。いやさ、久保商事関連のプロジェクト、最近お前にずっと任せきりだっただろ、あれ地味に大変だったと思うんだ、だからそのありがとな。なんすかそのありがとうって嫌味っすか。嫌味。そうっす、先輩が急にありがとうなんて嫌味に決まってるっす。先輩、僕の仕事ぶりを見てしっかりやれてないって思っていて、あえてありがとうだなんて皮肉たっぷりに。いやいやいや、そういうつもりじゃないんだけど。皮肉屋の先輩なんてふっせ。いや、みんな誤解だって。俺はただ素直に感謝の気持ちを表したいだけなのに、そんなに俺のありがとうって裏がありそうかな。阿部さん。ああ、カリコちゃん、どうした。デスクの上に郵便物置いときましたんで。ああ、ありがとう。ありがとうとか言いながらそんな目で私を見ないで。いやいやいや、見てませんから。いりません、そんないやらしいお礼、私はちょっとしかいりません。もう誰か俺のありがとう額面通りに受け取って。日産ア・アベレージ、今週は岩手県釜石市から生放送。あなたの小さな幸せ教えてほしいんだな。
ここからのパートは岩手県釜石市の釜石災害 FM から生放送でお届けしたいと思います。いやーブースの外にはねこれもう 4,50 人いるのかな、ね、わざわざこう見に来てくれたリスナーの皆さんどうもありがとう。あざーすーみんな手振ってくれてますね。それではメール紹介しましょうか。皆さんの小さな幸せは何ですか。はい、ラジオネーム山森みかんさんからいただいたメールっす。中学2年生の女子です。私には好きな人がいます。お私の小さな幸せは好きな人とちょっとだけ目が合うことです。目が合ったその日は一日うまくいきそうな気になります。明日は目が合うかな、明後日もこっち向いてくれたらいいなとか、そんなことを毎晩考えたりして毎日が楽しくなります。明日も学校あの人に近づけるように頑張りたいです。これは幸せだね。いい感じだね。分かるっすねこれね、分かるよ、この片思いのね。ねえいいっすね。じゃんいきます。はい、行きましょう。はい、ラジオネームドバトさん、小さな幸せ…日曜日の昼下がり家族全員でちょこっと昼寝をしてしまうこと、みんなでのんびり幸せですといただきましたっす。昼寝って気持ちいいんだよね。これ先輩も今日来る途中電車の中でちょこちょこほとんど寝てましたけどね。ちょこっとどころじゃなくちょこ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 とごめん幸せっすね。幸せな時間。じゃあ次っす。釜石からアベコン地獄のフルコースに参戦したアベコン地獄じゃないよアベコン地獄の地獄のフルコースに参戦した39歳マールと申します。小さな幸せは会社で自分が教えた後輩社員が新入社員の教育をしている姿を見ることです。それも自分より教え方が上手かったりして、うんうん、そうして自分がやる実務が減り管理仕事が増えていくなんて実感します。阿部さん、飯野さん、釜石来訪ありがとうございますといただきました。なるほど、いいの、そういう気持ち味わせてよ俺にも。はい、次ですね、長崎県の RN おばちゃんさんからいただきました。子供たちの声を聞くことです。今はみんな成人した3人の子供たち、それぞれ離れたところで生活しています。ほとんど LINE かメールなんですが、たまに電話で元気な声を聞くと安心してほんわり幸せな気分になりますといただきましたっす。そうだよね、俺もそんな気持ちになるんだろうな。なるほど。ちなみに釜石災害 FM の市川香織さんの小さな幸せは。はい、私は釜石に飛来してきた白鳥の子供たちの成長を見るのが最近は楽しみです。素敵ですね。なるほど。 FM 岩手釜石支局の千葉東也さんは、釜石の有名な、釜石ラーメンをですね、完食することです。おラーメンの話ばっかりじゃないですか。ラーメン大好きなんですね、千葉さんね。なるほどね。はい、皆さんからのメールまだまだ募集してるっす。メールアドレスは abe@tfm.co.jp です。みさんあアベレージ、今週は岩手県釜石から生放送。あなたの小さな幸せ教えてほしいんだな日本全国サラリーマン実態調査より、あなたの小さな幸せは何ですか。今妻が妊娠しています。毎日妻のお腹をさする時が幸せです。腹痛さん39歳愛媛県、食べたいものを食べ、行きたいところに行き、やりたいことをやり、眠たい時に寝た時、個人的には最後がかなり重要です。シェイシェイさん38歳愛知県、あなたの小さな幸せは何ですか。刈谷勇さんは何ですか。なあボキことキャリアイサムの小さな幸せは、朝起きた時やっべ早く起きないと仕事だと飛び起きたものの、よく考えたらラッキー今日日曜だった二度寝キューってなる時最高、起きて平日だって思ったら休日だった時最高。向こうに見える猫背のサラリーマンの後ろ姿は阿部キュン？阿部キュンまた立ち食いそば食べてるの？いらっしゃい。はい、食券。これとこれとこれとこれ、おそばで。天ぷらそばに半熟卵とちくわ天と春菊天トッピング、少々お待ち。待って待って待って阿部キュン、それアウトだっしょ。刈谷勇。どうったのそんな贅沢、阿部キュンらしくないじゃない。だよな、でも俺もう無理なんだ、後戻りできない体になってしまったんだ。そうなんです、50円10円のちょっとした贅沢がいつまで経ってもできない自分がいて、でも
そんな自分がいい加減嫌になって、僕はこの前勇気を出して人生初のトッピングを頼んでみたんです。天ぷらそば、イカ天、トッピングで。最初はドキドキしました。いつもよりも100円も高いお蕎麦を食べることに僕の胸の高鳴りは収まりませんでした。そして僕は思ってしまいました。たった100円でこんなに気分が上がるんならありかもしれない。しかしこの喜びはそう長くは続きませんでした。トッピングをするということが自分の中で当たり前になるのには時間はかかりませんでした。そしてどんなに追加でトッピングを頼んでも僕のハートは次第に何にも感じなくなっていきました。惰性でズルズルと自分自身に小さなご褒美を与え続けた結果、財布は少なからず寂しくなり、財布の中身が減った分だけ体重は確実に増えてしまいました。そうなんだよ阿部君、惰性で頼むトッピングほどアンハッピーなものはないって僕は思うよ。え、エリートサラリーマンのカリアは毎日トッピングしまくりなんじゃないの？いつでもどこでも全部乗せの人生なんじゃないの？なんなんなん、金があるからトッピングをするとか、金がないからトッピングをしないとか、そういうことじゃないのよ。カリア勇の幸せの法則その1、僕は決めてるんです。トッピングは本当に幸せなことがあった時だけしかしないってね。本当に幸せなことがあった時だけ。そうすれば100円200円の贅沢が本当に何倍も美味しくなるからやってみそう。キャリアイサムでした。聞かせてください、あなたの幸せって何ですか？仕事がうまくいった時、パチンコで勝った時などいろいろありますが、やっぱり残業で遅く帰った時にぐっすり寝ている2人の娘にほっぺにチューッとした後に寝顔を見るのが一番好きかな。ユリアのパパさん、37歳、愛知県。仕事で疲れて家に帰ってドアを開けると子供が突っ込んできた時、暴れん坊なんです、うちの娘。桃子の父ちゃんさん、33歳、栃木県。子供が幸せをくれるっていうのすっごくわかる。大きな大きな幸せを毎日くれる子供という存在。でも虹でござる、虹でござる、虹虹一本うるちゃらだぜて。やめて、もう部屋が片付かないでしょ。エータパパも寝転がってないでエータの相手してよ。もうママが午前中にいろいろ終わらせないとみんなでお出かけなんてできないんだからね。その日曜日、私はエータと鉄道博物館に行く約束をしていました。しかしその約束を果たすためには朝からお洗濯してお掃除してお片付けして、もうこんな調子で鉄道博物館なんて行けるわけ？と一人でイライラしていたら、そんな空気を察知したパパが、ゆうちゃん、俺エータ連れて公園行ってくるね。パパのやつ、私から逃げたな。しかし事実、いたずら盛りのエータがいないと家事はとってもはかどりました。掃除して洗濯して、よし、なんとか家事は片付いた。それじゃ急いでお出かけの準備をして。それにしてもパパ遅いなと思っていると、もしもし、ママ俺今からエータと二人で鉄道博物館行ってくるから、だからさ、たまには一人でゆっくり休んでよ。こうしてあまりに突然に訪れた一人だけの自由時間、リビングのソファーにごろりと横になって窓からのどかな青空を眺める、はあ、たった一人の時間がこんなに幸せだったなんて。昔は日曜日の午後に暇してるのなんて退屈で大嫌いだったのに。ピザキャップです。
阿部優様に阿部礼二様と瑛太様からピザのプレゼントです。ピザが届いたすぐ後にはアマゾンから漫画も届き、パパのやつピザと漫画と一人きりの時間をプレゼントだなんてなかなかやるな。瑛太が生まれて以来初めての一人の時間、極楽極楽。でも何時間もゴロゴロしないうちに寂しくなってきた。いや、まさか自分がこんな風に思うなんて。邪魔っ気でうるさくてガサツで似た者同士のパパと瑛太に今すぐにでも会いたくなってきた。電車が行くと踏切の向こうに仲良く歩く似た者親子の姿が見えた。ママー、ママー、瑛太、パパ。あれ、家でゆっくりしてればよかったのに。もうちょっと俺たち外で遊んでくるからさ。ダメ、早く帰ってみんなでママ特製のカレー食べよ。カレー？ゆうちゃん今夜カレーなの？やったでござる。今夜大好物のカレーでござる。ほら早く帰るよ。行くよ瑛太、よーいドン。全力疾走でござる。あ、待ってよ瑛太、ママ。せっかくの一人の時間カレー作って過ごしたの？もうそんなことしてくれなくてよかったのに。ゆうちゃん、ねえゆうちゃんってば。あなたの小さな幸せは何ですか？私はこの一見何でもないような毎日がとっても幸せです。ニッタンアアベレージ、今週は岩手県釜石から生放送。あなたの小さな幸せ教えてほしいんだな。さて時間まで皆さんのメールをご紹介したいと思います。いや本当にねたくさんのメールいただいたんですが、珍しいこんな人からもメール来てますよ。立ち食いそば研究家の坂崎先生から、マジで本当です、本物ですって書いてあります。番組で取り上げてくれて本当にありがとうございます。知り合いから放送を教えてもらい堪能しまくりました。もちろん幸せなことは珍しいトッピングを発見した時です。なるほど、シューマイとかイカゲソとかね。シューマイのトッピングなんてあんだ ね、 あれすね、珍しい、面白いな。はい、じゃあいいのは次は、はい、ラジオネームミッチーさん。買い物した金額が777とか888とか連番だったり1000や2000とかジャストだった時といただきました。あるな、なんか嬉しいんだよ ね、 そういうのって。はい、次は、富山県ラジオネーム暴れ馬さん。こんにちは。小さな幸せは運動した翌日に来る筋肉痛です。筋肉痛が来ると、あ、筋肉が鍛えられたなっていう実感を得られるんですよねといただきました。なるほどね。いやちょっと意外だったな、そうっすね、俺筋肉痛になるとヘロヘロってなっちゃう。はあ、はあ、あ、じゃあ続きまして、宮城県のウクレレレさん。私の小さな幸せは家族との団らんの時に親父ギャグを言って2人の息子がニヤッと笑った時です。息子も自分の親父ギャグが分かるようになったかと嬉しくなりますと。なるほどね、これちゃんとね親父ギャグっていう自覚があるんだ ね、 うね、どうなんですかね子供たちの反応は。まあね、まあ、でも笑ってくれると嬉しいよね何にしてもさ、ね、はい、続きましてラジオネームラファエルさん、はい、僕の小さな幸せはカップラーメンを作る際にぴったりのお湯の量を沸かせた時です。嬉しくてガッツポーズ出ちゃいます。少なかった時は地獄ですがといただきました。そう、少ないとねもうなんかカピカピになっちゃうからね。もう一回やるのかよみたいな。うん、わかる、はい、それも。はい、ラジオネームしもっけむしゃさん。現在単身赴任中です。部屋に戻ってもぼーっとするだけで張り合いがないのでウサギを飼い始めました。そんなに懐いてくれませんが時々鼻をすり寄せてくる仕草に幸せを感じています。なるほど、かわいいね。かわいいものは幸せだね。はい、続きまして
ゴレンピンクさん、ラジオネームゴレンピンクさん、私の小さな幸せは遠恋中の彼とアベレージを聞いている時です。今も2人とも聞いています。離れていても一緒に聞けてるのってつながっているなって幸せを感じます。わ、嬉しいね、つながってるよ。遠恋頑張ってほしいですね。遠恋、遠恋いいっすね。遠恋、ラジオネーム勘違い4号さん、震災当時は数日数ヶ月ぶりに電気がついたことに幸せを感じました。普段当たり前だと思っていたことが当たり前じゃなくなった時はきつかったです。情報を仕入れるためにラジオも聞いていましたが、正直阿部くんを聞く余裕がありませんでした、ね、いつの間にか聞けるようになっていましたが、震災前と同じように番組を聞けることに気づいた時幸せを感じました。番組を続けててくれてありがとうございますといただきました。僕らも本当嬉しいです、うん、日常のね、風景に戻ってきてくれるっていうのは嬉しいですよね。そうですね、はい、福井の一郎さんよりいただきました。去年の4月被災地派遣の仕事で釜石に来ました。自ら希望したものの、地元から遠く離れた見知らぬ土地での仕事や生活には最初はやはり不安がありましたが、ここで多くの方に出会い、さまざまな経験をして大変楽しく、また充実した日々を過ごすことができました。この3月いっぱいで任期を終えて地元に帰ることになり、最近は寂しさを感じています。この釜石で過ごした1年間を振り返ると、とても幸せな日々だったなと思っています。あ、なるほどね、はい、いやすごくわかりますよ、はい、なんかね、うん、いい経験ができたってことなんでしょうね、本当に。はい、では、なるほどね、じゃあ FM 岩手釜石支局の大阪美和さんはどうですか。やっぱりあの子供の幸せそうな寝顔ですね。あ、わかります。静かになって、そしてなんだろう、幼さを見つけた時に幸せって思いますね。集中とかするんですか。しますね、この時とばかりに ね。そのね、娘さんのりんちゃんがいらしてるんですよね、はい、隣に。りんちゃん、はい、あ、りんちゃん、りんちゃんの小さな幸せは何でしょうね。アイドルの歌作りをするときが幸せです。あ、かわいい。アイドルの歌作りをするの、かわいい、かわいい。それを聞いて幸せになっちゃうね、ちょっと見てみたいですね。うわ、嬉しいです。はい、じゃあ飯沼タス君、はい、明後日で震災から3年ですけども、釜石の状況はどんな感じなんでしょうか。そうですね、市街地の商店も再建するところも出てまいりました。うん、これから釜石市は本格的な復興に向かって進んでいくところです。うん、そっか、全国のリスナーの皆さんに伝えておきたいことがあったら教えてください。はい、4月からは三陸鉄道が運行を再開しますし、 JR 釜石線では SL 列車も運行されます。うん、ぜひぜひ、皆さんも釜石に足を運んでください。そうですね、本当に。あ、そうそうそう、あの、ね、SL の車庫もできててね、はい、あ、そうですね、いいね、ありましたね、素敵だったんだよね、はい、いや本当にどうもありがとうございました、今日は釜石に来て皆さんに直接お会いすることができて本当に嬉しかったです。これからも日曜日の黄昏時、全国のみんなでつながっていきましょう。また来ますんでね、今日は本当にどうもありがとうございました。岩手県釜石から阿部玲治でした。飯野平太でしたっす。じゃあ最後はみんなであの男みたいに、あー、カリアの分まで、あー。